なりました。変な音してます。なりました。はい、警報器です。来ました。2周目。上がります。はい、上がりました。出発。わあ、モノレールだ。わあ、早っ。本日は到津の森公園にご乗車いただき誠にありがとうございます。ただいまローマを探せというイベントをやっております。ここから踏切までの間に7頭のゾウさんが隠れています。ぜひ探してみてください。最後の1頭は少し難しいところにいるかもしれません。頑張って探してみてください。まもなく安全確認のために到着いたします。新名称にご説明ございますのでご了承ください。お、踏切だ。あれ、2匹しかいなくない？今日のポイントは何でしょう？今日はドットのワンピースドットのワンピースでベレンボーベレンボーじゃないでベルトに携帯
乗り早くね。ブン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 。早い早い。気持ちいい。ブンブンブン。わお。揺れる揺れる揺れる。ブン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 。シュー。飛んでるのを取らんの。はい。これ。こちらで。伸びない。弱いんじゃん。かわいい。止まってる。渡ってよ。後ずさり。やめます。ロバロバ。待ってまだよ、まだよ。見えてるよ。捕まる。今回はここまでにしたいと思います。皆さん、そしてこの動物が何かわかりますか？さあ、皆さん何ですか？こちら象なんですよ。こちらもくじ引きでってやつなんです。そしてチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。チャッチャッチャ。チャンネル登録よろしくね。お疲れ様でした。バイバイ。